木の持ち主だ。持ち主はいないと思っていたんだけど、ごめんなさい。言い訳するな。リンゴを盗んだから罰を受けるんだ。お前たち、懲らしめてやる。おとなしくしてろ。そんな、閉じ込められちゃった。静かに。このまま騒ぎ立てるなら懲らしめてやる。意地悪なお兄さんたちがいました。終わった。あの、掃除は全部終わったんだけど、一緒に遊んだらダメ？ダメ。ポロロの意地悪なエリーお兄さんはダメだと言いました。なぜ？なぜなら、なぜなら君はこれを片付けなきゃ。しちゃったの。クランクラン。そっちも片付けて。はあ、ひどいわ。毎日掃除ばかり。そうだ。ボラロがすごくかわいそう。それでそれからどうなったんだ。話を聞かせてほしいの。ルービー、ここから出られる方法があるかも。本当？早く聞かせろ。分かった。そんなある日、ポンポン王国から招待状が届きました。クランクラン。これは何？ポンポン王国の舞踏会にご招待します。うわー、楽しそう。その僕も行ったらダメかな。掃除が終わったらね。クランクラン。わかった。じゃあ家の前から始めて。じゃあ舞踏会の準備でもしようか。クラン。舞踏会に行きたいポロロは頑張って掃除をしました。終わった。これで行ってもいいよね。これは何？僕たち先に行くよ。掃除が全部終わったらおいで。ポロロがかわいそう。エディとクロン広すぎる。でしょ？悪いお兄さんたちなの。ポロロかわいそう。でも私たちもかわいそう。家にも帰れないで。それでポロロはどうなったんだ？それでポロロの前にケムクジャラ妖精が現れたの。ケムクジャラ妖精？あなたのように毛がたくさん生えていて大きな妖精よ。僕も行きたかったのに。ポロロ、悲しまないで。どなたでしょう。君を助けるためにやってきた妖精だ。妖精だって？本当だ。これで君も舞踏会に行けるさ。本当に？こうやってスリスリスルスルスル、イエッ。
これで終わりじゃないぞ、うん、これが良さそうだ、うん、さあスリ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 やっこれに乗って舞踏会に行けば間に合うだろう。ありがとう妖精さん。じゃあ行ってきます。そうだ、12時前には必ず戻るんだぞ。魔法が溶けてしまうから。はーい。聞かせて、うん、12時になるとポラロ、うん、遅れたらダメだって言われてるのに。早く行かなくちゃ。王子様どこに行ったんだろう。これは王子様が履いていた靴だわ。数日後、お姫様の家来たちがポラロの家にやってきました。こんにちは。どちら様？くらん、我々はポンポン王国からやってきました。この靴の持ち主を探しているんです。え？ああ、それは僕のです。くらん、くらん、くらん、くらん。お、僕の靴なんだけど。入れ。よし、ぴったりでしょ。さあ、お、脱げちゃった。やれやれやれ。くらん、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 くらん。やはりこの靴の持ち主はいないようだ。ではこれで。その、僕もう一度だけ試してみてもいいですか。くらん、くらん。なんだ、こんな時にポロロは一体どこにいるんだ。さあね、悪いお兄さんたちが家の中に閉じ込めてしまったから。こんな風に、うん、こんな風に。お、ああ。ところで、ケムクシャラ妖精が再び現れてポロロを助けました。ああ、本当？出てこられたポロロは家来たちの元に急ぎました。待って待ってください。どうやって出てきたの？僕も履いてみたいです。ああ、どうぞどうぞ。ついに見つけた。やったこんなこと。王子様、本当に会いたかったわ。はい。ところで、ペティお姫様は？え？実はペティお姫様に一目惚れしちゃって。なんですって？またお会いできて嬉しいです。私もです。ちょ、ひどい。僕と踊りませんか、お姫様？いいわよ。こうしてみんな
当に感動的な話だ。みんなが幸せになって嬉しいな。ルビー、全然嬉しくない。そうよ、全然嬉しくない。なぜ家にも帰れず、お話のように私たちの元にも妖精が現れたらいいのにな。お話のように、それじゃあ俺様が妖精になって助けてやれさ。本当だ。さ、出ておいで。ありがとう。もう行くね。バイバイ。あ、待って、これはプレゼント。ありがとう妖精さん。いやバイバイ、また遊びに来て。バイバイ。ペティのお話のおかげで二人は無事に家に帰ることができましたとさ。ルーピーの小言。今日はコロロとみんなが雪だるまを作っています。できた。上手だね。ありがとう。僕も完成。ポロロ、クロ、二人とも上手に作ったわね。僕には失敗作に見えるけど。なんだって。最高にかっこいい雪だるまがどんなものか見せてやる。えい、見た。誰だ。ポロロ、よくも。ロディ、手伝って。僕もする。いつの間にかみんなが雪合戦を始めました。みんなやめて。クラン、やや、おー、やろみ、気をつけて。そんな、うん、やめて。クラン、クラン、ルーピンの雪だるまが壊れたね。本当だ。エディ、次からは気をつけて。たくさん召し上がれ。牛乳を持ってくるわね。ありがとう、ルビー。おいしいね、クロ。おかわりしよう。あ、一つしかない。僕が先に取ったんだ。キランキラン。あ、クロン、半分こしよう。僕が先に。キラン、本当だって。キラン。はい、これ。キラン、キラン、キラン。ねえ、ゆっくり。何残ってあげるのか。お洋服。ほらろ、クロン。キラン、気をつけるようにって。次の日の朝、みんなが公園に集まりました。ルビー、キャッホー。ルビー、昨日僕たちやりすぎた。ごめん。大丈夫。それで考えてみたんだけど。何？これから危険なことが起こる前に私が事前に言うから。危険なこと？そうすれば昨日のようなことは起こらないはずよ。じゃあ
滑り台でも滑ろうか。クラン気をつけて遊んでみんな。走って転んだらどうするの？ゆっくり歩かなくちゃ。わかった。うん、そうよ。クランクラン、わかった。僕が押してあげる。さあ、行くよ。クラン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 、もっと強く押そうか。ポロロ、強く押さずに優しくね。うん、これくらいなら安全だわ。よいしょ。エディ。お、発明品を作っているの？うん。それならこれでやらなきゃ。これで。怪我の危険がないわよ。そうだけど。ボビー。お。こっちに来て。ルーピー。氷が割れたらどうするの？ルーピーの小言に疲れたみんなはポロロの家に集まりました。どうしたらルーピーが小言を言わなくなるかな。さあ。ルーピーが好きなことをすれば小言を言わなくなるかも。それじゃあルーピーが好きな丘でピクニックをするのはどう？ピクニック？それも危険だって言いそうだけど。大丈夫、僕にいい考えがあるんだ。何？あのね、次の日、みんながルーピーの家の前に集まりました。ルーピー、おはよう。どうしたの？汽車に乗ってピクニックに行かない？汽車？じゃじゃーん、ルーピーの列車には綺麗な花も描いたよ。うわー素敵。それじゃあ早く走ったらダメだからね。みんながルーピーと一緒にピクニックをしに向かっています。待って。どうしたの？汽車が速すぎるようだけど。これが速いだって？うん、早いよ。これくらいなら大丈夫。到着したよ。丘の上に上がれば素敵な風景が見えるはずだよ。うん、登ってみよう。写真を撮ろう。そんな、みんな天気が崩れてきそうだからもう下山しましょう。天気はいいみたいだけど。あの雲を見てみて、雪が降ったらどうするの？大丈夫そうだけど、ルーピーが心配しすぎなんだよ。そうだよ。かがたまあい。なんですって？私はみんなのために。ルーピーが小言ばかり言うから楽しく遊べないよ。クランクラン。わかった、私は下山するから。ルーピー。怒ったルーピーは一人で麓に降りてきました。心配して言ったことなのにひどい。雪だ。ほらね、本当に雪が降ってきたじゃない。これでも小言ですって？ルーピーが一人で行ってしまったね。どうしよう。今からでも探しに行った方がいいじゃない。あ、雪だ。クロン、洞窟があるよ、あそこに行こう。吹雪がだんだん強くなってきた。みんな大丈夫かな？これだわ。待っててね、みんな。ルーピーの言うことを聞けばよかった。どうやって下ろうか。
吹雪が止んだ時にみんなで力を合わせれば降りられるよ。ルーピーは大丈夫かな。一人で降りていったけど。そうな。ルーピーが心配だ。ルーピーが私たちを心配した時もこんな気持ちだったんだね。そうみたい。みんなどこなの。ルーピーの声みたいだけど。あれ見て。みんなルーピーだ。早く乗って。早く。みんな乗ったよね。それじゃあ出発。ルーピーはみんなを助けるために急いで丘を下っていきました。危ない。もっと早く。ルーピーすごい。ルーピーごめん。ルーピーの気も知らず。ルーピーがとっても怒ってるみたい。すごく心配したんだから。でもみんな無事で本当によかった。ごめんルーピー。ルーピーが心配してくれていたのに。私もちょっと言い過ぎたみたい。ごめんね。そうだよ。だけどさっきのは本当に危険だったんだから。空が曇っている時に山に入ればどうなるか、これでよくわかったわよね。雪が降りそうだって。ルーピーの小言は再び始まりましたが、みんなが無事でよかったです。常夏の島のみんながやってきた。ポロロとみんなが公園に集まっていますね。みんな、明日島のみんなが来るって覚えてるよね。みんなが来たら何して遊ぶ。それよりここは寒いでしょ。みんなが着る服が必要だよ。それは私が作っておく。ありがとう。それから食べ物と乗り物も必要なんだけど。食事は私が準備するわ。観光するときは僕の汽車に乗せよう。よし、これで何をして遊ぶかだけ考えればいいね。じゃあ準備が全部終わったね。ここにも行って、それから、ハリー、何？常夏の島のみんなと遊ぶ計画を立てているところ。見せたいところが本当に多くって、公園、氷の絶壁、湖に、あとは…でも全部見られるかな。もちろん、もう寝なくっちゃ。おやすみハリー。常夏の島のみんな喜ぶだろうな。ハリーはワクワクしてすぐに眠ることができませんでした。次の日の朝になりました。なんで来ないんだろう。到着する頃なんだけど。あ、馬上を持って出かけたところです。あれ見て。みんな、久しぶりだね。うわハリー。寒い。そんなことだろうと思って準備してきたんだ。うわあったかい。ありがとう。そんな、似合っていてよかった。これから何して遊ぶ。君たちが来るからハリーが一生懸命準備したんだ。行かなくちゃならないところがたくさんだよ。早く出発しよう。これ何？これは雪って言うんだ。グラン、雪。はあ、これが雪か。やっ、ふわふわだね。常夏の島には雪がないから不思議なよ。みんな、こんなことしてる場合じゃないんだ。雪はどこにでもあるよ。もう出発しよう。よし。
到着したよ。よいしょ。ここが公園だよ。僕たちここでブランコに乗ったり滑り台を滑ったりして遊ぶんだ。滑り台？うん、あれが滑り台だよ。おー、不思議な形だね。行ってみよう。うん。みんな、うん、もう次の場所に行かなきゃいけないんだけど。どうやって滑るの？僕がやってみるよ。たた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 。僕が滑り方を見せてあげる。ついてきて。滑り台はまず階段で登らなくちゃ。それからこうやって滑るんだ。ヤッホー。楽しい。本当に楽しい。他のも遊んでみる？みんな。そろそろ次に行かない？他で遊ばないで。楽しそうだけど。次は氷の絶壁に行く予定なんだけど、そっちの方がもっと面白いよ。わかった。ハリーとみんなが急いで次の場所に向かっています。あれを見て、キラキラしてる。あれはただの氷の湖だよ。次はエディ、ちょっと止まって。どうしたの？近くで見てみたくて。行こう。もうあれは見るほどのものでもないのに。スルスルしているね。それは氷だよ。湖の水が凍ったんだ。水？これが水だって？ただの水だよ。もう行こう。キラーンキラーン。キラーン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 。クロン上手だね。楽しそう。クロンは何をしているんだ。やってみよう。待って。計画にないんだってば。もう行こう。クロン。ハリー、氷の絶壁に行かなきゃいけないのに。さあ早くして。面白そうだったのに。ここが氷の絶壁だよ。写真を撮って。さあさあ笑って笑って。はいチーズ。さあもう行こう。たくさんの場所を見せたいハリーはみんなを催促しました。ここには行って、次は、お腹が空いたみたい。お腹空いた。僕も。私も。まだ行くところが多いのに。ハリー、何か食べてから行かない？クランクラン。私の家に行こう。それが良さそう。早く次の場所に行かなくちゃならないのに。そんなに言うなら分かったよ。ごちそうさま。本当に美味しかった。もう食べ終わったんだよね。それじゃあお昼寝でもしようか。お昼寝？常夏の島では毎日お昼寝するんだ。本当？私も眠くなってきた。僕たちもちょっと寝ようか。ダメだって。ハリーも一緒に寝よう。
君たちちょっと食べてから行くって言ってたじゃないか。まったくもう寝てしまったじゃないか。みんなみんなどこへ行ったんだろう。時間もないのに。うわこれちょっと見て。ポビー何をしてるの。ハリーみんなで遊んでたんだ。早く出発しなきゃいけないんだってば。そのハリー島のみんなは観光をするよりも僕たちと遊ぶ方が楽しいみたい。なんだって。これを見て。これを見て。本当に楽しそう。ハリー、ハリー、一緒に遊ぼう。おいでよ。ハリー、僕たちも行こう。でも、わかった。ハリーはみんなのしょんぼりとした表情を思い出しました。僕がみんなの気持ちに気づけてなかったみたい。よし。みんな、ハリー。ハリーは計画をすべて忘れ、みんなと楽しく遊ぶことにしました。みんな乗って。いやよ。よいしょ。それじゃ行くよ。大丈夫？もう一回。楽しかったよね。さあみんな最後のイベントが残ってるよ。またどこかに行くの。いやいや。じゃあ最後のイベントって。それはね、僕の歌。歌？ケロケロカエル歌歌う。家族みんな集まって聞く人がいないけど。こうして常夏の島のみんなはハリーとみんなのおかげで楽しい時間を送りました。星が輝く夜、エディは何をしているのでしょうか。エディー、こんばんは。みんないらっしゃい。伝えたいことがあったんだ。伝えたいこと。明日の夜、流れ星が流れるよ。本当？この前見た流れ星も本当素敵だった。そうよね、私たちのちょうど上で流れたのよね。そうだ、これがあったんだった。これ見て。あの時の写真だ。クロンクロンクロン、クロンクロンクロン。お、本当にクロンいないね。一緒に行ったはずだけど。あの時クロンはテントで眠っていたわ。そう、クロンは眠ってたよ。そうだったね。クラン、クラン、クランクラン。明日流れ星を見に行こうって。いいよ。じゃあ明日の夕方僕らの家に集まっていこう。クランクラン。クラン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 。クラン。クロン、もう起きたの？クロン、クロン、クロン、クロン。わかった、僕も準備するね。
クランクランクラン。みんなのところへ行くって？クラン。あ、約束の時間まだまだなのに。僕もうちょっと寝よう。クロンはみんながちゃんと準備しているか見に行くことにしました。クラーン、クランクラン、クラーン、おはよう。クロン、クロン、うん、流れ星見ると来てんと思って行こうと思って。クランクラン。クロン、クロンはテントがないと流れ星を見に行くことができないと思い必死に走りました。クロンが次はポビーの家に向かっています。探しに行ったよ。カメラがなくなっちゃったんだ。クラン、クランクラン、うん、くまなく探したけどなかったよ。クラン、クラン、クラン、クランクラン、うん、もうやめなよクラン。今回は写真撮るのちょっと無理じゃない？クランクラン、クランクラン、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 クロン危ない。クロン、クロン、クロン、大丈夫？クロン、クロン、二人とも、どうしたんだい？クロン、クロン、クロン、お、クロンは家の中でカメラを探していたんだよ。そうだったんだ。うっかりエディの家に置いてきてしまって。クロン、クロン、クロン、うん、流れ星を見に行って絶対素敵な写真を撮ろう。クランクラン。ポビーの家を出たクロンはルーピーの家に向かいました。クラン、クランクラン、どうしよう、全部溶かしちゃった。クラン、クランクラン、お菓子の生地をオーブンに入れたままうっかり眠ってしまったの。流れ星を見に行くときに持って行こうと思ったのに。クランクラン、また作るだなんてもう時間がないわ。困ったわね。クラン、お腹が空いて流れ星もう待てないよ。もう家に帰る。お菓子さえあれば。クラン、クランクラン、クロン手伝ってくれるの？クラン、クラン、クランクラン。クロンはルーピーを手伝い必死にお菓子を作りました。わあ、できた。ありがとうクロン、おかげですぐに出来上がったわ。クランクラン。クロンは仲間たちが流れ星を見に行く準備ができたようで安心しました。クロン、遅かったね。クランクラン、一日中何してたの？クラン、クランクラン、もちろん準備終わって遊んでたんだ。クランクラン、一緒に遊ぼうクロン、クランクラン。クロンどうしたのかな？おろろ、君の番だよ。うん、わかった。僕ここに。じゃあ僕ここ。もっと高く積もうっと。クロン、エディ君のせいで壊れちゃったよ。オラドが倒したんじゃないか。喧嘩しないです。クロン、クロン、僕じゃないよ、オロロが倒したんだ。クロン、家に帰る。お
ロロとは流れ星見に行かない。エディー、そん、僕もエディとは絶対行かない。クロンクロンクロン。クロンはみんなで流れ星を見に行けなくなるかもしれないと心配になりました。クロン、もう早いよクロンクロン。ふん、ポロロが先に謝ってくるまで絶対仲直りしない。クロンクロン、クロンクロン、エディが謝ってくるまで絶対に一緒に行かない。クロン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 。どうしたんだ？クローン、バヤヤ、クローン。エディ、僕が悪かったよ。え？ポロロが泣きながら謝ってるって？クローン、クローン。そういうことなら、わかったよ。クローン、クローン、クローン。いいよ、一緒に流れ星見に行くって伝えて。クローン、クローン。クローン、クローン。それ本当？クロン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 。ポロロ、一度だけ許して。エディが許してほしいって謝ってるだって。うん、最初からそうすればいいのに。クロンクロンクロン。いいよ、流れ星一緒に見に行く。クロンクロン。いつの間にか約束の時間になり、仲間たちがポロロの家に集まってきました。いらっしゃい。エディも来たの？ポロロが泣いたって言うから、今回は許してあげる。なんだって？先に謝ってきたじゃないか。何のこと？僕がいつ？クロウに聞いたよ。え？二人とも喧嘩しないで。じゃあ一度クロウに聞いてみよう。いいよ。クロウ起きて。クロウ。クロウぐっすり眠ってるみたい。流れ星を見に行くのに、なんでこんなに疲れてるんだ？今朝クロンが私を助けてくれて。ああ、そういえば僕たちのところでも手伝ってくれた。私と一緒にお菓子も作ったわよ。一緒に流れ星を見に行きたくて、みんなを手伝ったんだね。だから僕たちにも仲直りを。多分そうだね。仲直りしなさいよ。わかった。エディ、ごめんね。僕もごめん。よかった。じゃあそろそろ流れ星を見に出発。でもクロンぐっすり眠ってるけど、どうするの？クロン、クロン起きて。クロン、眠ってたから連れてきたんだよ。クロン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 。そうね、みんなで一緒に来ることができたのもクロンのおかげ。そうね、クロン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 。じゃあみんなで写真を撮ろうか。じゃあこっち見て。じゃあ撮るよ。クロンのおかげでみんな一緒に流れ星を見ることができました。ありがとうクロン。ロディとトゥトゥの冒険。森で遊んでいたみんながトントンの家に向かっています。楽しく遊んだらお腹空いたよ。でしょクロン。クロン、クロンがいなくなった。どこに行ったの？クロン、クロン、おっきの実だ。おいしそう。一つ食べてみようっと。僕も。僕も食べる。おいしい。食べてもいいのか？大丈夫だろ。
あ、うん、おいしい。おいしい。みんながトントンの家に着きました。いや、いらっしゃい。おいしい料理を作ってあげるわね。クロン、クロン。さすがうんち隊長クロンだ。急にお腹が。どうしたんだ。わからない。お腹痛い。私も。さっきの木の実のせいかしら。木の実？どこだ？これだ。この本で見たような。お腹を壊してしまう木の実だった。気をつけるんだった。どうにかしてよ、トントン。薬草を食べたら治るんだが。みんなお腹が痛くて薬草を探しに行けないわよ。困ったわね。みんな、僕は痛くない。僕も。僕が行ってくるよ。お、じゃあ僕も一緒に行くよ。本当？ロディとツツで行くのか。簡単じゃないんだが。そうだよ、君たち薬草を探しに行ったことないだろう。あ、じゃあ柱時計が一緒に行けばいい。私が。ここに目的地までの道と薬草の形が書いてある。じゃあ行ってらっしゃい。心配するな。この程度ならすぐ見つかるさ。よかった。地図はこの中に入れて行こう。行こう。ロディとトゥトゥ、そして柱時計は薬草探しに出かけました。まだ着かないの？地図は見ないの？信じてついてきて。薬草を探すくらい何でもないよ。大丈夫？当たり前だろう。森ではこんな風に転びやすいから気をつけるんだぞ。気をつける。僕も。じゃあそろそろ行くぞ。おや、柱時計が地図を落としてしまいました。そこ見て、そこ。その下はないのか。隅々まで探すんだぞ。ないよ。ロディとトゥトゥ、柱時計がどんなに探しても薬草は見つかりませんでした。ここじゃないみたいだけど。すぐに見つかるよ、心配するな。地図を見るのはどう？じゃあ一度見ようか。どこ行ったんだ。確かにここに入れたんだが。さっき転んだ時になくしたんだ。すまない。レディ早く出てきて。時間かかりすぎ。そうだよ。もうちょっと待ってよ。もう出るよ。ついに僕の番だ。ちょっと待って。本当にすまない。仕方がないよ。でもこれからどうやって薬草を探すの？大丈夫。地図は僕が覚えているよ。じゃじゃん。よかった。二人は地図を覚えているロディについていきました。あれ、黄色の薬草だよ。僕行ってみる。見つけた。これじゃない。ロディ待ってくれ。これ沼だ。沼だって。泥でできた水たまりだ。一度はまると大変なことに。早く出てくれ、トゥトゥ。分かった。出られないよ。なんで出られないの。僕が助けあげる。だから気をつけるように言ったのに。雨だ。ロディ、雨に濡れたらダメでしょ。大丈夫、トゥトゥと一緒に行くんだ。ロ
ーディ、壊れたらどうするんだ。もう少し。あと少しだ、頑張れローディ。ありがとう。もう動いた。もう少しで出られそう。やったよかった。ありがとうロディ。いやあ、トゥトゥ、ロディを早く乗せて。うん、大丈夫ロディ。もちろん。ごめんね、僕のせいで。そんなトゥトゥを助けた。ロディ。いつの間にか雨が止んで、ロディたちは険しい崖に到着しました。そろそろ着きそうだけど、うん、あそこだ。ついに見つけた。見つけた。しかしどうやって持ってこようか。あ、橋が危なそうだけど。僕がやってみる。あ、そっか、腕が伸びるんだったね。どうしたんだ。雨に濡れたからだよ。心配しないで、僕が飛行機に変身するから。いや、おかしいな。もう一回。いや、なんだこれ。僕も沼にはまった時に壊れたみたい。どうしよう。いい方法があるはず。こうなれば私が橋を渡って持ってくるよ。危険だ。そうだよ、ものすごく高い崖だし。大丈夫。怖くてとてもじゃないが無理だ。僕が行ってくる。気をつけて。ロディ頑張れ。ああ、橋が今にも崩れそうです。ロディ、トゥトゥ、どうしよう。変身して。なんでできないんだろう。ロディ、今行くから。怖くない、怖くない。もう少し待ってろロディ。捕まれ。よかった。変身して、変身お願い。早く捕まるぞ。僕が助けるから。できた、二人とも。もう安心して。大丈夫。トゥトゥが変身した。今から薬草を取りに行こう。よいしょ。成功。やったぞ。早くみんなのところに帰ろう。薬草を見つけたロディとトゥトゥ、そして柱時計はトントンの家に向かって飛んでいきました。ただいま。みんな。はい、ボビー。ありがとうロディ。うん、苦い。美味しくない。飲んだら治るぞ、さあ飲んで。そうだね。そんな、2人がいなかったら薬草手に入らなかった。そうだね。3人ともすごいわ。そうだ。
3人のおかげでみんなのお腹の痛みが治りました。本当にありがとう。エディが宇宙船を作っています。エディ、ラディ、やあ、やあ。宇宙船作ってるの？うん、月に行くんだ。見て、これさ。じゃじゃーん。どう？かっこいいでしょ。すごい。本当に月へ行けるかな。この前も失敗したし、今回はどうかな。なんだと？二人とも。あ、公園に行くんだよね。一緒に行こう、エディ。ごめん、宇宙船を作らないと。ああ、わかった。エディ、うん、また。今回は絶対成功させるぞ。次の日、エディは宇宙船を完成させました。そうだ。すごくかっこいいエディ。これだけじゃないんだぞ。ついてきて。この発明品さえあれば、月にいる僕を見ることができる。どうやって？待ってて。みんなすごく驚くぞ。やっほーみんな。不思議ね。月へ行くこのエディ様をよく見てよね。みんな、じゃあ行ってくるよ。エディ、気をつけて。月に行ったら連絡して。本当に行けるのかな。マロロ、やめて。見てろ。よし、出発するか。数時間経てば到着するだろう。ダメだ。ああ、宇宙船が森の中に落ちてしまいました。なんだよもう。みんなに大口を叩いたのに、どうしよう。エディは無事に行ってるかな。僕が聞いてみる。さあ、はあ、みんなだ。雪景色が見えちゃうよ。一旦外が見えないようにしよう。エディだ。やあみんな。無事に向かってる？エディ、宇宙はどう？なんだって？よく聞こえないよ。ちちちち。あ、ダメだ。後で連絡するよ。聞いちゃったよ。宇宙だから連絡がうまくいかないのね。明日またしてみよう。そうね。エディに謝ろうって思ってたのに。これからどうしよう。そうだ、このままここにいて月に行ったふりをしよう。お腹すいた。まずは食べ物を持ってこないと。その日の夜、ポロロはエディに謝ろうとエディの家に行きました。なんでエディに連絡できないんだろう。
うん、お腹すいた。うわあ、あらら、レディー、なんでここに。あ、それが。エディはポロロと一緒に宇宙船がある場所に行きました。実はまた失敗したんだ。月に行ってるって言ったのに、みんなががっかりすると思ったからそう言ったんだ。これからどうするの。みんなに失敗したって言わなきゃ。あ、いい考えがある。え、ここに月みたいな空間を作ろう。月みたいな。そうすればみんなもエディが月に行ったって信じるよ。そんなことして大丈夫かな。僕を信じてエディ。次の日の朝、ポロロはエディにまた会いに行きました。これで何するの。じゃじゃーん、宇宙の絵を描くんだよ。どう。でも真っ暗で何もないじゃないか。そっか。あ、じゃあ星を描いて取り付けてみる。それいいね。これをここに置いたら画面ではエディが月にいるみたいに見えるよ。じゃ、今から旗を立てる練習をしよう。じゃん。本ではそんな風にしてなかった。あ、そうだった。こんな風に。そうそう、それだよそれ。エディを手伝ったポロロがエディの家に行きました。みんな、ポロロ、エディが無事に到着したから連絡してみろ。あー、気になる。やあみんな。やあ、ついに月に到着したよ。大丈夫。なんだかおかしくない。だよね。どうしよう。日が見えてるよ。このままじゃダメだ。あれちょっと見て。何もないわよ。そんなわけ。ちゃんと見てよ。エディ、ちょっとどうにかして。ダメ。消えたね。エディがまた後で連絡するって。でもちょっと変じゃない。月にいるようには見えなかったけど。何が変なの。本で見たまんまだったけど。でしょ、クロン。そうかな。みんな信じてないみたい。どうしよう。あ、宇宙人の友達に会ったっていう。それならみんなも疑わないよ。ポロロとエディが宇宙人の友達に会ったふりをするために宇宙人の服を作りました。なんで。なんでもないよ。ピッピッポロ。なんだよそれ。宇宙人みたいに話さなきゃ。みんな一緒に集まってエディの連絡を待ちました。あ、エディだ。やっぴー、ピリポロ。月で出会った宇宙人の友達だよ。こんにちは。よろしく。ピロロポッポ。宇宙人の友達もみんなに会えて嬉しいって。ピッポロポッピー。宇宙人のこの声がポロロとそっくりだなと思って。どうしよう、気づかれちゃった。もうポーピー、どうやってポロロが月に行くのさ。そうだね。それじゃあ宇宙人の友達と一緒に旗を立てるよ。ピロッポ。よいしょ。
おめでとうメリークランクラン。そろそろポンポン村に帰るよ。後で会おう。ピロッポー気をつけてきてねエリー。はあ、終わった。ポロロ本当にありがとう。このくらい。ふう、着いた。エリー今着いたの？うん、ちょうど今月から飛んできたんだ。かっこいいエリー。うん。エリー本当にすごい。そうだよねみんな。ポロロが一番喜んでるわね。そうね、あんなにからかってたのに。最高。ありがとうポロロ。こうしてエディとポロロだけの秘密ができました。